ねえ会いたいとやっぱり思ってしまうねえどうして顔見て好きだよと言いたいだけなのにデートの約束なんてもうどうでもいいから私の頬をつねって笑ってよバカだなって言い返してよ70億にただ一つの奇跡みたいな愛しい人もしも遠く離れメッセージも届かないそんな日でも朝焼けに二人で結んだ